ゼロが存在するためには対になる、プラスマイナスゼロが必要で、あるとないは表裏であり、お互いは、お互いを必要とする。この関係の狭間に人はいて、プラスとマイナスの間で世界を、見ている。プラスマイナスゼロが、消滅、するのは困るのだ。ゼロは自分を見失ってしまう。故に衝動。存在し続ける。そのために、動く、存在を必要として、宇宙は、そういう存在を期待し、結局その末に、人間、がいて、そして要求がある。基本的な衝動は無視できない。というのは、人の基本的な存在意義と、人間性、の源泉だが、完全環境を目指す、とき、結局はプラスマイナスゼロを超え、ゼロ、を目指してしまう。ゼロの方が安定しているからだ。何もないなら問題も起きない。声としては何もないと困るのだが、なんで？それはゼロの声として理解できなくなる。自分が存在できない。悪魔か。自滅だ。